今回はこの T-MAX のマトリス製フロントフォークのオイル交換方法をご紹介します。動画の概要欄にチャプターを記載しますので、時間のない方は気になる部分だけでもご活用ください。今回の作業を行う理由ですが、最近フロントがふわふわと落ち着かない挙動を示すようになってきました。この場合、フォークオイルを交換すると改善することが多いです。ちなみに前回の交換は2年前の2023年の7月で、それから現在までの走行距離は 12,000km となっています。次にフォークオイル交換時の準備物をご紹介します。フォークオイルです。今回はマトレス指定のモトレックスレーシングフォークオイル 5W を1リットル準備しました。次がフォークキャップ部の O リング左右で2個必要です。分解して劣化していれば交換します。これは前々回整備した3年前に松本エンジニアリングさんから直接販売していただきました。当時で1個200円プラス送料が150円でした。松本エンジニアリングさんにはとても丁寧に対応していただいた記憶があり感謝しています。フロントフォークプルロッド M12 のピッチ 1.25 と M10 のピッチ 1.0 のコンビネーションになっているものです。薄型スパナ 17mm です。トネ製で型番は DSTO17 です。フォークオイルレベルゲージです。フォーク分解時に使用する自作工具です。ホームセンターで入手可能な 2x4 材と L 型の金具で製作しました。これとパンタジャッキを組み合わせて使用します。簡単な寸法図を記載しますので、自作される方は参考になさってください。万力。最後に、マトリス純正工具フォークキャップツール 8.36mm。品番は SP04.TF2 です。旧品番は SP04.T21 です。イタリー製で約1万円の高級工具です。これらを使用して作業を行っていきます。まずはじめにブレーキキャリパーやフェンダーを取り外します。はい、フロントフェンダーとフロントのキャリパーが外れました。そしたらフロントタイヤの取り外しを行っていきます。ボルト類を取り外す順番としては、ここの左右のボルトを取り外した後にホイールアクセルの取り外しを行うようにします。ここは 22mm の工具ですね。変な寸法です。はい、外れました。そしたらですね、この部分でジャッキアップをしていきます。フロントタイヤを外していきます。はい、こんな感じでフロントホイールが外れました。次にフロントカバーを外します。フロントカバーが外れました。この時にフロントフォークとアッパーブラケットの位置を確認しておきます。だいたいつらい位置ですね。ちょっと見えにくいですね。はい、そしたらここのアッパーブラケットのボルトとここのロアーブラケットのボルト、ここを外してフロントフォークを引き抜いていきます。
こんな感じでフロントフォークが取れました。このフォークは左右で役割が異なります。この R のマークがあるのが伸び側、リバウンド側で、C のマークがあるのが圧側、コンプレッション側です。マトリツの取説によると、車体への取り付け時に位置の指定はありませんとのことですが、この車両では右側に R、左側に C が取り付けられていましたので、復旧時には元の位置に組んでいくようにします。フォーク分解前に現在の減衰力等の設定を記録しておきます。これはコンプレッション側になります。中心の六角レンチで調整する部分が減衰力で、時計回りで強くなります。セットアップカードの調整値は時計回りいっぱい締めてそこから戻していった値です。つまり記録する数値は時計回りに回していった時のクリック数です。この車両は25で設定しているはずです。ちょっとやってみます。はい、25ですね。次に外側のシルバーのダイヤルがプリロード調整です。先ほどとは逆で、セットアップカードの数値は反時計回りにいっぱい緩め、そこから右回りに締め込んでいった値です。つまり記録する数値は反時計回りに回していった時のクリック数です。この車両は8で設定されているはずです。ちょっと回してみます。1、2、3、4、5、6、7、これがラストですね。ここで8ですね。はい、8で設定しているのが確認できました。で、分解前にはプリロード、減衰力ともに全開まで、緩めておきます。はい、緩んでいることが確認できました。万力に挟んでフォークキャップを緩めます。フォークキャップとアウターチューブを分解します。はい、この状態になりました。このように自作工具にセットして分解していきます。ここの部分に 17mm のスパナをかけるんですけど、ちょっとこれ位置が合ってませんのでかけれない状態ですね。で、この状態で、ジャッキを締めていって、そうすると回るようになりますので、ジャッキを緩めて、ここに工具をかけます。見えにくいですね。こんな感じで工具をかけます。この状態で上の部品を緩めます。すると、ここトップなんかっていうんですかね、この部品が外れました。で、今ですね、このスパナでバネの張力を受けている状態ですので、ここでちょっとプレスで自作工具で縮めて
バネを縮めていくようにします。この状態で、パンタジャッキを縮めていきます。すると中が縮んできてスパナが外れるようになりますので、この状態でパンタジャッキを戻していきます。はい、これで分解することができました。油を捨てます。ワッシャーが出てくるはずです。はい、こんな感じでですね、逆さにして油を抜いておきます。こんな感じになりましたね。で、この中をちょっと洗浄したいんですけど、パーツクリーナー等で洗うと多分抜けきらないと思うので、新油で洗っていくことにします。フォークが伸びた状態にして中の清掃も行っておきます。こんな感じで汚れてますね。中に入っていた部品の洗浄を行います。スプリングですね。結構汚れてますね。それからワッシャー。なんかストローみたいな部品ですね。スプリングを受ける部品。洗浄が終わったフォークに新油を入れます。で、説明書によると、フォークを伸ばした状態にしてアウターチューブの開口部を手で押さえて手のひらで塞ぎ、アウターチューブを静かに圧縮する。そして開口部から手を離し、フォークをゆっくりと伸ばすという作業を2、3回繰り返すそうです。はい、これでいいんでしょうかね。そしてカートリッジのロッド部を10回程度静かに上下した後、フォークをいっぱいに縮めた状態にして10分以上放置するとあります。ちょっとやってみます。手応えが出てきましたね。すいません。ちょっとこれ M12 の
ピッチ多分 1.0 ですね。1.25 だと若干合わないですね。ちょっと無理やりつけてやってます。ちょっとやっぱこの工具ないと結構きついと思います。で、この状態で10分以上放置します。すいません、この中央のストローみたいな部品を入れるのを忘れていました。位面計測を行います。これで位面測定ができました。この状態で組み込みを行うことができました。これでスパナは外れます。でアウターチューブを引き上げて、その前にちょっとここに、この部品にOリングですね、ここのOリングに薄くオイルを塗っておきます。はい、締め付けできましたので、あとは万力に固定して本締めを行って車両に取り付けを行っていきます。万力でトップキャップを締め込みました。そしたらですね、減水力とプリロードを元通りに設定します。これはコンプレッション側です。中心の六角レンチで減水力を調整します。時計回りにいっぱいに締めて25クリック戻します。はい、これで元通りですね。次にシルバーのダイヤルでプリロード調整を行います。いっぱいに戻した状態から8回締めます。8クリックですね。1、2、3、4、5、6、7、8クリック。これで減水力調整ができましたので、元通りに車体に組んでいきたいと思います。はい、そしたら車体に組んでいきます。はい、一旦こんな感じで取り付けを行います。で、この状態で左右の芯を出すようにします。
アクセルシャフトを差し込んで、スムーズに入る位置に調整を行います。はい、こんな感じですね。スムーズに動く位置になりましたので、ここでトップブラケットとアンダーブラケットの締め付けを行っていきます。この状態で締め付けを行っていきます。アッパーブラケットの締め付けトルクは3キロ。ロアーブラケットの締め付けトルクは 2.3 キロです。はい、締め付けが終わりました。で、この状態でもアクセルシャフトがスムーズに動くことを確認します。これ大丈夫ですね。はい、そしたらどんどん復旧していきます。タイヤの取り付けを行います。キャリパーの締め付けトルクは 3.5 キロです。あとはフェンダーとフロントパネルを戻して完成となります。フェンダーとフロントカバーを復旧して完成となりました。今回の動画は以上となります。いかがでしたでしょうか。このチャンネルでは今後も T-MAX の形成美を紹介していく予定です。参考になっておって人はいいね、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。